ご無沙汰しております。ここは JR 東日本武蔵野線の西船橋駅です。今回この動画は区間延長となりました臨時特急キラキラ足利イルミ号に乗ってきたという動画でお届けいたします。臨時特急キラキラ足利イルミ号は足利フラワーパークのイルミネーションを見に行くお客さん、ライトアップを見に行かれるお客さんのために、運転されている臨時の特急列車です。昨年も運転は実際されたんですけれども、昨年運転された際は武蔵野線の途中駅吉川南駅をシャットしていました。しかし今年はおそらく需要が西船橋からの需要も増えたからなんだと思うんですけども、今年は吉川南発着から西船橋発着へと区間が延長されることになったんですよね。というわけで今回は区間が延長されました臨時特急キラキラ足利イルミ号、こちらの西船橋駅から終点の足利駅まで乗り通してみたいと思います。でも早速9番線にもうやってきてはいますね。まだ列車は全然入ってきてはいないんですけども、列車はおそらく、おそらくというか14時32分の14時32分頃に9番線のホームにやってくるようですね。おそらく東大宮の車両センターの方からやってくるんじゃないかなと思います。とりあえず列車が入線してくるまで少し待ちましょう。今回使う切符はこちら2枚の切符ですね。乗車券といたしましては旧自動お出かけパスを使っています。それとあと西船橋から足利までのキラキラ足利イルミ号の指定席特急券、こちらの2枚の切符を使っていきたいと思います。はい、というわけでやってまいりましたね。臨時特急キラキラ足利イルミ号の足利駅です。まだドアが開いてないんですけども、ドアが開けば、例えばドア開けましたね。じゃあ早速乗り込みましょうか。今回私は予約した席は3号車13番 A 席です。3号車13番 A 席はこれですね。JR 東日本の253系電車、普段ですと日光号とかで使われている車両です。おそらく余剰の編成があったんじゃないかなと思うんですけど、その余剰の編成を今回は使っているようです。列車は定刻通り西船橋駅を出発しました。西船橋駅出発直後の車内放送をぜひお聞きください。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。特急キラキライルミ足利駅です。全座座席制の特急列車です。ご利用際には座席制の注文が必要となります。指定席にございました乗車番号の数は私の方でご利用ください。電車はご利用中です。前から動きがご乗車のため、一番後ろがご利用中です。ご乗車の方が動きがご乗車のため、乗車関係者にお聞かせしていることをお待ちください。
車は吉川南駅を出発していきます。ここから先は昨年2022年実際に運転された間となるんですが、ただ本日は3番線から出発してきましたね。昨年乗った時は2番線から出発してきましたけども、でもおそらくここから先はもう同じ数字で、それで終点の足利まで向かうんじゃないかなと思います。辺りは反対側だと結構開発はされてはいるんですけども、ここ辺りは結構何も建物とか建ってないですね。ここから先は、武蔵浦和お隣の次のお隣の、武蔵浦和駅までは武蔵野線を通るんですが、そこから武蔵野線の大宮支線に一旦入り、大宮から先は東北本線と直通する形となっています。次は大宮です。1番線方面降り口は左側です。大宮線も含めて、一応今回私が乗っている列車に関しては基本的には定期ダイヤでも通る列車があったりとかするんですけども、この辺りを特急列車で、しかもこちらの253系、日光とかでよく使われている253系で電車で通るということは普段ではあまりめったにはないことです。これは結構新鮮ですよね。257系、257系とかだったら武蔵野線内の臨時の特急の運用とかではたまに設定あったりとかするんで、それ自体は臨時列車の中にもそんなレアではないのかなと思うんですけど、253系電車自体が武蔵野線内の臨時特急列車としてそれで走るっていうのは結構珍しいことなのかなと思います。おそらく昨年も毎年運転されてる毎年のことなのかもしれませんけど、それでも1年に1回っていうのは結構珍しいですよね。武蔵野線内、結構減速はしておりましたけど、これはおそらく先行の普通列車、先行の各駅停車の普通列車、定期列車の、電車と、間隔調整を兼ねて、それで結構減速してるのかなと思います。先ほどの新八柱駅とかも通過シーンとかも含めてですけども、列車は武蔵浦和駅を通過。武蔵浦和駅を通過したということで、こちら武蔵野線の本線と分かれていき、武蔵野線の大宮線へと入っていきました。大宮線も普通列車自体はそんなにめちゃめちゃ本数が多く、定期列車が多いわけではないんですけど、今ちょっと減速してたのおそらくあれかな、やっぱりポイントを通過してたからちょっと減速してたとか、そういう感じなのでしょうか。私は先行の普通列車とか貨物列車とかの間隔調整を兼ねてちょっと減速してるのかなと思ったんですけど、そして奥から何やらまた線路が合流してきましたね。こちらは武蔵野線の西浦和線となっています。これが私が乗っている列車、この列車が通っておりますです、線は大宮線です。武蔵野線も西船橋方面からやってきた貨物列車とかが東北本線を直通するために便利な、貨物列車専用の支線となっております。特に今合流しました西浦和線は何なのかと申しますと、今度は武蔵野線の西国分寺方面からやってきた貨物列車が東北本線に直通するための大切な支線となっているわけです。この辺りで大宮線と西浦和線はここに合流し、それで東北本線の大宮駅方面へと向かっていく形となるわけです。列車はトンネルを乗って東北本線ともまもなく合流いたします。ちょうど湘南新宿ぐらいの車両ですかね。反対方面の新宿方面、赤羽方面へと2名の列車駆け抜けていきました。もうちょっと先に行ったところかな。そうなんですよね。大宮駅までは武蔵野線からやってきた専用の線路とか、そこの線路を通って、それで大宮駅優先直前で東北本線と合流する形になるんですよね。
京列車は小山駅に到着です。旅客案内上、この列車に関しましては通過駅となるんですが、ただ実際はこのような感じで運転停車することになっています。お客さんの乗り降りの案内、旅客案内はしないらしいですけども、確か乗務員さんとかが交代するために運転停車することになっていたかなと思いますね。とにかく列車は小山駅に運転停車です。というわけで列車は小山駅を出発していきます。ここまでは東北本線を北上してきたんですけども、ここから先は両毛線に入っていくという形になります。両毛線は基本的には E211 系、失礼しました。なんだ E211 系ってごめんなさい、大変失礼しました。211系電車、211系の運用による普通電車のみが基本的には通ってはいます。高崎型ですと新米町までは確か E233 系 E231 系の、首都圏からやってきました普通列車の直通列車とかが運転されているらしいんですけど、基本的には211系の、両毛線の、普通列車、両毛線の普通列車が基本的に走っているという感じとなっています。特急列車は、基本的に確か定期代がなかったかなと思いますね。昔は新しいんですけども、確か新米町までは確か昔高崎から直通して、それでスワロー間に、新米町まで乗り入れる定期特急が確かあったかなって、昔はあったかなと思うんですけども、今現在ではないようです。こういった臨時の時にしか走らない特急列車が走らない路線、両毛線、ここら辺を普通に特急列車が当たり前のように走っていく、そういう光景が見られるのは、こういった臨時列車の大変貴重な機会なのかなと思います。本日は特別価格いたしまして、秋田のフラワーパークに到着する際、すべての車両に照明を装着し、車窓からイルミネーションをご覧いただけることをお聞きいたします。ぜひ車内からのイルミネーションをお楽しみください。計画通りに運転しますと、16時42分頃、車内の内装が到着いたします。なお、走行中はお手洗いが使用できなくなりますので、ぜひご利用いただきましてお願いいたします。また、車内の状況に安全を考慮いたしますので、本当に車にございますので、安全にご了承ください。聞きましたか？イルミネーションを楽しんでもらうためのスネートを仕事すると、いやこれ確か去年も私実際乗ったんですけども、このチャンネルのロケも含めてこの列車乗ったんですけど、去年はこういったサービスとかなかったですよね。確かなかった記憶がありますよ。いやすごいな、まさかこういったサービスをしてくださるとは思いませんでした。よりイルミネーションを楽しんでいただきたいという、そういう思いなのかもしれませんけども、いやすごいありがたいサービスですよね、これは。ここまでしてくださるんですけども、せっかくですからね、ちょっとの間になっちゃうかもしれませんけども、イルミネーション、できたらご覧に入れたらなと思います。結構綺麗だなこれ。ありがとうございました。まもなく足利フラワーパークに到着です。入り口は左側です。お乗りの際に忘れ物をなさいませんように。
列車は足利フラワーパーク駅を出発したということで、もう間もなく終点の足利駅に到着いたします。いや、それにしてもやはり京都からのイルミネーションって本当に綺麗でしたね。やっぱり光の量とかそういったのも結構そういう見栄えとかっていうのも綺麗に見えるかどうかっていうのが全然違うっていうことなんでしょうか。だから相当したっていうのもあるのかもしれないですけど、本当に嬉しいサービスです。列車はもう間もなく終点の足利駅に到着するということで、足利駅到着前の車内放送をぜひお聞きください。はい、というわけで列車終点の足利駅に到着です。ありがとうございました。終点の足利です。はい、というわけで、列車終点の足利駅に到着しました。乗ってきた列車は一旦回送列車になった後に、折り返し、西船橋方面行きの、臨時特急キラキラ足利イルミネーション号になるんじゃないかなと思います。はい、というわけでね、今回の動画は以上となります。区間延長となりました西船橋まで区間延長となりました臨時特急キラキラ足利イルミ号に乗ってきましたが、いかがでしたでしょうか。今後もね、もし需要があれば、またさらに運転範囲がですね、拡大するかもしれませんので、もし乗る機会がありましたらね、また皆さん、ぜひ乗ってみたらいかがでしょうか。はい、というわけでね、改札出動のシーンとともに今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、というわけで改札の目の前にやってまいりましたので、こちらの切符を自動改札機に通して、そうです。改札の方を出動していきます。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。